タウマタファカタンギハンガ、コアウアウオタマテアポカイフェヌアキタナタフ。2006年撮影タウマタ、ファカタンギハンガコアウアウオタマテアポカイフェヌアキタナタフ。または、タウマタファカタンギハンガコアウアウオタマテアと売り、プカカピキマウンガホロヌクポカイフェヌアキタナタフは、ニュージーランドホークスベイ地方南部にあるマンガオラパの、近くにある高さ305メートルの丘の名である。会話等では、タウマタと略される。 タウマタファカタンギハンが、コアウアウオタマテアポカイフェヌアキタナタフの名は主に、公式の場で利用される名前である。tetaumatawhak, a t a n g i h a n g a k o a uaotamateaureh, aeaturipukapih, imaungahoronuk. UPOKAIWHENUAAKITANARHU という92文字の綴りで世界一長い地名としてギネスブックに記載されている。意味はタマテアという大きな膝を持ち山々を登り陸地を飲み込むように旅歩く男が愛する者の,のために花笛を吹いた頂きである。タウマタタウマタの一、ありがとうございます。